こんにちは、時あさこです。この度はですね、オンラインイベント祭りの中の矢野ミュージックフェスティバル2021に参加させていただいています。矢野フェス毎年恒例、まあ、毎年じゃないかもしれないですけど、結構定期的に行っている矢野フェスなんですが、独特な世界観がオンラインでも損なわれていないと思います。先ほど収録を終えたばっかりなんですけど、相変わらず矢野さんの、ワールドはすごかったです。ということで、矢野フェス、配信コンテンツお楽しみください。